あら、一人しかいないわね。落とされたのかしら。また、スタミナがとんでもないことになるわよ。ホットドリンク飲まないと。今行くからね。どこいせと。どこまで行ったのかしら。どこに落とされたのかしら。あ、なんかあそこにいるわね。あら？違うわね。あれ？かわいい。どこにいるのよ。どこにいるのかしら。ここから出てくるのかしら。かわいい。かわいい。かわいい。行くわよ。もうほんとかわいいんだから。今度こそ守ってちょうだいね。飲むのが遅いわ。よいしょ。はい。どこにいるのかしらね。あんなところにいるのね。急いで行くわ。泥臭いわね、ほんとに。もうかわいい。なかなか乗せてもらえないわね。いたわよ。あ、飛んでっちゃった。どこ？向こう行っちゃった。よいしょ。あれ？おー、ナイスよ。はい。もう一回いけるかな。もう一回。よし、いけたー。自分のは頑張るわよ。ナイスね。さすがだわ。ところでこの子は大きいサイズかしら。あら、間違ったわ、傷つけるとこ。あっちよ。痛いわ。今度は落とされたわね。まあいいわ。あら、何匹。これ素晴らしいわね。もう壊してるじゃない。私だって壊すわ。
あら、逃げられたわ。もう帰ってみないわ。狙われてるわよ、私が。ありがとね。助かったわよ。この反対側の船が壊れないわね。あら、傷つけてくれた。ありがとう、ありがとう。あら、寝たわ。スリンガー持ってないわ。スリンガーどこかしら。こうだね、だった。あのスタンプ。いいですよ、いいですよ。やっちゃうよね、閃光弾で壁ドンね。あー、ナイスー。かっこいいわね。かっこいいわよ。あはは、なんでこんな私ばっか狙うのよ。あ、弾がなくなってたわ。よいしょ。よし。あら。もうさすがね、本当に。ちょっと尻尾に傷つけちゃいましょう。すごいわね。すべての部位がロボットにかわしてますわ。すごいわよ。逃げる気ね。おー、ナイスナイスよ。逃がしになるもんですか。出たわね。これスリンガーを持ってるよね。確かそこに火炎層があるよね。火炎層いただき。あら。気をつけてちょうだいね。落ちたー。いけー、今だ今だ、猛攻かけろー。ここ一番当たるよね。よいしょ。逃げる。逃がすか。この子大きいように見えるけどな。よし、いいわよ。逃げられたか。おのれ。あら鳥を切っちゃったのね。
ドリンク飲んだけど、ソセツさん大丈夫かしら？そろそろ凍えてるんじゃない？まあ、素敵ね。ほほほ、ありがとう。ご苦労であったぞ。震えてるじゃない。